皆さん。では私巡礼の旅に出ます。ここは福岡市中央区港になりますけども、ここからの出発映像をたまに撮ろうかなと思ってます。私の愛車で、私のフェラーリで、東北までの道をたまにですねお知らせしようと思います。では行ってきます。次から次へと質問攻め、どうする、たまには一人にして。皆さん着きました。大阪バリ疲れた。もうちょっと睨んで運転してバリ疲れた。ここは、今日の宿です。基本車中泊なんですけど、大阪は2カ所ライブが入ってるので宿を取りました。ここで寝ます。今から怒ってるんじゃなくて疲れた。あそこに見えるのは田辺さんですよ、ピアニストの。じゃあ入ってみましょう。今からリハーサルです。明日のどこですか。スイタテイク5はデュオでライブなので、今からデュオのリハーサルを始めます。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。この後は飯食いに行きます。まこさんです。ちょっとお店やけん大声出せんけど、めっちゃちゃんと映ってる。ビールも映ってる。ビール昼からビールとお好み焼きそばいっております。イエーイ。ライブ会場に向かっております。タレさんと車で、タレさん半分耳ぐらいしか映ってないんですけどちょっとね、慣れない大阪運転してるので、ナビを消してこれを撮ってるので、あんまりあれなんですけど、暑いですね。暑いですね。タレさんはなんかどうですか、大阪生活長いですよね。長いです、ね、長いです。大学、いや大学はまた違う。あ、そうなんですけどね。じゃあ大学出てから。そうですね、卒業してからですね。そうね、すっごい街中に住んでますよね。めっちゃ街中ですね。ねえ、でも淀川？いや、何が？大川ですね。大川の川の近く、あ、なんか田辺さんのこうすごいファンが探し求めちゃいけないか、あんまり詳しく言えないうちはね。なんか気持ちよさそうな場所ですね。そうですね、気持ちいい場所ですね。はい、福岡と半々生活の計画はどうなってる？私たちがね、こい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 言って、いやもうちょっと福岡もホームになりつつあります。ぜひちょっとね、福岡と半々生活を、そうですね、本当に実現したいです。はい、お願いします。はい。まあでも昨日はね、楽しかったですね。ね、昨日ね、だいぶ喋りましたね。喋りましたね。美味しいご飯と。僕の仲のいい人たちも。ね、一緒に、うん、なんか大阪福岡をちょっとね、私も行ったり来たりしたいな、もうちょっと、うん、そうね、もう本当に毎年の行事になるようにね、うん、はい、ちょっといい、私が泊まってるとこもとってもいい宿なので心地いい、ね、本当にワンルーム マンションみたいな感じだからですね、うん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 、もう帰ってきてただいまみたいな感じで毎日。あ、いいですね。ガンさんね、初めて大阪が空気が乾いてて涼しい、日陰空いたら歩いたら涼しいよって初めて。あ、そうなんや。
そう、空気が乾いてるんやって初めて分かりました。そう、なんかね、湿気て空気、日差しは暑いけど湿気てなくて乾いてるので、日陰を歩くと結構涼しい。でもこれはね、クーラーにずっと入ってる人は分からないはず。あ、もうそうですね、99% は分かんないですね、大阪市あれ風涼しいやん、日陰歩いたらもうあれ涼しいって感じだったんですけどね。はい、着きました、テイク5です。はい、こちらで、ちょっと逆になってますけどね、こちらで本日ライブをさせていただきます。ここは去年、ここはですね、去年ポンタさんのトリオでやるとのツアーをする予定だったんですけど、コロナで延期ということになったんですね。だけど、叶わず、今回私がタレーさんとリオでライブすることでご縁をつなごうと思います。ではガルガさん、はじめ、皆さんはじめましてテイク5、マスターの塚口光です。初のガンちゃんライブ、はい、楽しみにしております。初めましてとは思えない、なんでそうやね、なんかね感じがね、はい、方がね、本当でもずっと連絡を ね、はい、ねずっとねやり取りしてたんでね、いただいてたんで、もう、はい、マブダチなんでよろしくよろしくお願いします、はい、皆さんも大阪来ることあったら、ね、ぜひテイクファイブにも遊びに来てください、うんうん、なんかちょっと一言、ね、ポンタさんとの思い出話とか、ポンタさんな、うん、もうなんやろうね、泣いてまうんやん、ないかね、ちょっと暗いから。ポンタさんはそうやね、来ていただいて ものすごいよくいろんなお話、うん、もう武勇伝をいろいろ朝の4時5時まで聞かせていただき、ね、うん、もうマネージャーさん、ローディーか、うんうん、ローディーが廊下でタオル背になりながら、うん、っていう、なんかすごい楽しい思い出が、うん、いくつもいくつもありますね、はい、ガルガサーっていつも出るのね、私は聞いてました、はい、じゃあ今日は楽しみにしておりますので、はい、よろしくお願いします。